はい、炎も弱くなってきました。これから火消しに入ります。はい、この木村のあられのカンカンにこの火のついてまだ火が残ってるあれを入れます。炭、そしてこれを蓋をします。はい、そしたら何分ぐらい待ったらいいの？10分ぐらい待つとほぼ火は消えます。でも完全には消えていませんので、燃えないところに置いて車で持って帰ります。そして明日の朝燃えるゴミと一緒に出します。ちょっとどれくらい、今の1分弱ぐらいでどれくらい火が弱くなってるか確認してみますね。ほら、もうかなり消えてます。以上です。